ちょうど8月10月3日、木曜日、このイランがイスラエルに攻撃をしたと。そこでイラン、ロシア、北朝鮮という団員が揃うわけです。国連でもはっきりと対立を鮮明になったわけ。だからロシアはイランを応援すると。そしてアメリカはイスラエル。だからイスラエル戦争はロシア、イラン、そして北朝鮮とこうつながってくるんではないだろうかと、まあ重要な危機をめぐってロシア対イスラエルという、ロシアとイスラエルは良かったんですよ、うん、ロシア系のイスラエル人がいわゆるユダヤ人がどんどん入植したわけですから、うんうん、イスラエルのネタニヤフとプーチン大統領は非常にアンダーグラウンドでもいい話し合いができる間だったんだけど、まあ、今まで待ったをかけておったんだが、うん、まあヒズボラをあくまで叩くとなれば番屋も得ない、ヒズボラを叩くということは、シリアに影響するわけです。シリアはロシアのテリトリー、ロシアが守っているシリアに対して、ヒズボラもイスラエルからシリアを守っている。だからロシアが叩かれてるような場面にもなるわけですよ。だからそのレバノンを攻撃することはレバノン、ヒズボラがシリアを守っていると、そのシリアを応援せねざるを得ないロシアにとっては我慢ならないというところまで追い込まれた。そこでまあやれという形で発射、ミサイル発射をやったものだと思われるわけ、そういうことでますます北朝鮮は深い軍事同盟の中でまあ大いに期待されている部隊であると、まあいずれ、イスラエルとの決戦については、イスラエル対ロシア、ロシア対ロシアの陣営の中には北朝鮮が加わるということになってくるだろうと思われます。そういうさなかで、うん、北朝鮮の、情報について、実践実学大学山口教授にお話を伺います。実践実学大学の山口です。まあそういうこの総裁が言われましたように、北朝鮮まで間での、中東の方での騒動とはちょっと離れますけれども、まあ北朝鮮ではまあ外国人の入国を認めて、ロシアを中心に外国人の旅行者が目立ってきております。これはもう常々お話をしておりますが、つい先ほどには日本から在日朝鮮大学校の学生が150人
まあ、3班に分かれましたんですが、訪朝したばかりです。こうした動きを受けて、北朝鮮の、国内の観光地の開発もかなり活発化しているという話を今日はしたいんですが、例えば東部のウォンサンの海岸沿いのウォンサンカルマ 海岸観光地、この、内陸部の、ヨートクという温泉をアピールして、またウォンサン郊外のスキー場なども、観光産業の育成に力を入れているということなんですね。で、観光業は、国際社会によって北朝鮮制裁が、まあ、国連の制裁があらゆるもので出ておりますけれども、観光産業はこの対象ではないわけですね。だから、ウォンサンの地域以外でも観光業の誘致を目的とした動きが目立っております。いわゆるリゾート開発が進んで、北朝鮮住民の旅行も楽しむ姿も見られ始めました。これに対して対応して旅行保険の販売が始まったんです。社会主義体制下にあって、損害保険の登場は現体制の変化に結びつくのではないかと、先行きが非常に注目されているわけなんですが、あの北朝鮮の損害保険会社は北極星保険会社、まあこれは全国の随所に文化休養地を登場しております。で、旅行保険に対する需要が増え続けていると、まあこの会社は説明しているんですが、この会社は火災、技術、信用、農業保険のほかに2019年から旅行保険も取り扱うようになりました。北朝鮮の保険 業務は国営機関の朝鮮民族保険会社が独占していたんですけれども、16年に火災、技術、信用、農業保険、これを専門とする北極星保険会社という会社が出てきたんです。これと海上航空保険が専門のサメ保険会社も設立されました。で、2017年には不動産、技術、海上保険を扱う未来再保険会社も登場してきました。こうして今まで国が一箇所でやってたのが、まあ国の肝煎りもありますけれども、こういう、一応北朝鮮の中では民間と言っておりますけれども、こういう保険会社が出てきた。で、保険制度が徹底していくことによって、今までの北朝鮮の社会主義体制も少し、色が変わってくるんじゃないかというふうに言われておりまして、これから外国人を多く観光客を入れると同時に保険業務も発達して、それで、北朝鮮がどういう方向に行くか、そういう問題を今、浮き彫りにしております。まあ、これはやっぱりロシアの影響でしょう、うん、ロシアの、まあ、接近がそうさせたものだと思われます。もうロシアともう同じような体制になりつつあるということですね。